首相が名前の発音を訂正。フェルナンデスではなくフェルナンジだった。A メディアは、ブルーノ・フェルナンデスは、ファンや指揮者に自分の名前の発音を訂正させたと報道。これまでずっと、ほとんどの人がフェルナンデスと間違って言ってきた。彼は自分のフルネームがブルーノ・フェルナンジと発音されることを明かしたと報じた。ブルーノ・フェルナンデスに慣れすぎててブルーノ・フェルナンジって書くたびに違和感を覚えそう。ブルーノ・フェルナンデスの語感の良さは異常。常にフルネームで呼びたいのでこのままで。古橋も現地だとキヨゴと発音されたりするし難しいよね。本人からこう呼んでと言われたらさすがに統一すべき。エンバペなんかは本人が一番強く否定したエムバペローキーまだにあるからな。世界中から選手が集まる中、すべてを英語で表現しようとするのがそもそも無理なんだよね。スペルが合っていたとしても母国語と英語発音が違うってのはよくある話だよね。ブルーノ・フェルナンジって一瞬混乱しそうやな。